大好きな美月ちゃんへ。こんなことになってごめんね。僕バカだから。いつも美月ちゃんを困らせてしまって。でも美月ちゃんはそんな僕にいつも優しくしてくれて、悩んだり悔やんだりした時も励ましてくれたね。本当に嬉しかった。僕結局美月ちゃんに愛してもらえなかったけど、でもね、ずっと楽しかった。瑞希ちゃんといられるだけで幸せだったんだ。今まで本当にごめんね。ありがとう瑞希ちゃん。それじゃあさようなら秋元。瑞希ちゃん。危なかったな、もう。こんなところで死んじゃったら自殺できなくなるところだったよ。もう死ぬなんて二度と言わないで。
僕、生きてていいのかな。当たり前でしょ。あなたがいなくなったら、私…瑞希ちゃん、僕たち、やり直すことはできないかな。あの日、出会った頃のように、もう一度、やり直すことはできないのかな。私で、いいの？僕で、よければ。秋元くん！瑞希ちゃん！ごめんね。うん。これからは、ずっと、一緒だよ。行こう、おじさん。ああ、そうだな。大好きだよ、瑞希ちゃん。私も大好き。
Thank you.